質問だったんですけど、うん、ここからは文章みたいになってまいります、うん、それでは参りますよ、はい、見かけによらずズボラでデスクの上は荷物が山積みになっている、はい、あ、いい時には生物がそのままになっていて悪臭を放っている時もある。いいえ。ヘアメイクにしてもらった髪型が気に入らずその場にやり直し、その場でやり直しメイクを流せたことがある。いいえ、うん、モーニングアイのグルメ特集で山本さんに食べ物の説明をさせておいて自分はご馳走を黙々と食べまくっている。いいえ、すいません。モーニングアイの打ち合わせでディレクターの話も聞かずセックスという文字を100回も書いていたことがある。いいえ。打ち合わせで本番では書いたことありますけどね。本番で書いた。何？写真週刊誌でスクープされた同じ局の K ディレクターとは結婚を考えた交際だ。いえ、え、どう答え、あ、いいえって答えるんですよね。そうですよ。いいえ。彼と密会の場所はキャピトル東急だ。いいえ。彼が手掛ける番組はプレゼンターだが私は彼に惚れてんだ。何なんだこれは。さっき和田弁さんのことあんな悪口言っといて同じようなこと言ってるんだよこれ。もっとひどいじゃないのこれ、しょうがないんだ。誰が考えてプレゼンターと惚れてんだわ。え、この質問はあのスタッフが作ってくださったんですよね。当たり前です、実は申し訳ありません、そんなお二人に、はい、実は彼とは週2回横浜の実家にやってきて両親と一緒に食事をとっている。いいえ。ということは 2×4 8回やっている。何なんだこれ。計算してどうすんだよ。いいえ、弱ったな。さあ、ドラキュラ最終兵器の登場です。ドラキュラ最終兵器ズン。あなたは大学時代同じアメリカンフットボール部だったこの人と付き合っていましたね。はい。あ、いいえ。見なきゃいけないんですよ、これ。懐かしい。しかも練習が終わると、うん、彼の黒いプレリュードに乗り込み夜の街へ消えていってしまいましたね。いや懐かしい。いただいていいですかこれ。何でしょう、いただいていいですかなんてこと言ってますよ。もう本当にこの、大事なボーイフレンドでしたから、うん、あら